なんだなんだ。こんにちは、福祥寺住職本田です。今日が笑える過去になるまで生きる納涼画略返上根。先だって東京大学の入学式でスピーチをなされました川村直美さんのお言葉について一部物議が醸されているんですかね、いろんな意見が出てきているようです。その言葉というのは、ロシアを悪者にすることは簡単、そういった言葉だったと思います。確か YouTube にも載ってるのかもしれません。私自身は言葉を一応ネットで調べまして、一応印刷して見てみたんですけども、それに対して確かにそういった言葉はあります。しかし物事を全体でちゃんと見たときに、その言葉が何を示しているのか、そのことをしっかり見ることが大切じゃないのかな、そういうふうに思います。仏教には八正道といって8つの正しい道というものがあります。8つの正しい一番大事なことは何かというと、正しく見ましょうから始まるんです。物事を正しく見るということは、そのごく一部だけを切り抜いて面白おかしく言う、なんとなく刺激的な表現に変えて、なんて言うんでしょう、テレビや雑誌のネタにしていく、そういったものではないはずです。彼女自身は映画の監督ですので、物事を切り抜くっていうことが仕事かもしれません。でもその切り抜いたものに対しては全ての責任が映画監督にはやってきます。じゃあ彼女のスピーチを切り抜いて、そして面白おかしくいう刺激的な表現として使う、そこに誰が責任を取るのか、それはしっかり考えなくてはいけないのかな、そんなふうに思いました。ちょうど彼女のスピーチを全文読んだんですけども、その中で大事なことは正義という言葉が出てきました。私はいつも正義の時にはお話しするのが大体桃太郎のお話です。今回も桃太郎でお話しするとしたら、多分ロシアは桃太郎でしょう。ウクライナは鬼ヶ島でしょう。ロシアにしたら、あそこに鬼がいて、あいつらがひでえことしやがる。だからそのひどい連中を潰しに行くんだと言って、鬼退治に行くんだと言ったのがロシアだったと思います。実際蓋を開けてみたら、確かに金銀財宝持ち帰ってきてますから、言ってることの半分は合ってるでしょう。しかしじゃあそこにウクライナの人たちがどういうふうにロシアの兵隊を迎え入れたのか、それをきちんと考えなくてはいけません。ロシアの兵隊は帰れと言われたそうです。そしてロシアの兵隊はじゃあ正義の味方といって、ロシアの人たち、ウクライナの人たちを解放すると言って何したかって言ったら、ウクライナの人たちを殺してるんです。どこに正義があるんでしょう。きちんと見ないといけません。私たちは正義を持ったから何をしたらいい、何をしてもいい、そういったもんではありません。正義というのはあくまで自分の一つの価値観であって、外に向けるものではない。きちんとそのことは知らないといけないと思います。そして同時に正義を持つことは同時にどこかに悪いものを生み出していく、そのこともちゃんと理解しないといけません。私たちは自分が正義を持つことによって悪者を作り出していくんです。しかもその正義の内容、中身というのはよくよく見ていればほぼほぼ自己都合でしかありません。その時都合なんです。ご都合を正義というだけのことなんです。そのことをしっかり理解して正義を語る、それが大事なんじゃないんでしょうか。今回の彼女のスピーチというのはまさにそのことを言ってたと思います。東京大学というところは、私も名前は聞いたことあります。行ったことはありません。でも間違いなく優秀な人たちが集まるところです。優秀な人たちが集まるというところは、必ずたくさんの正解があるはずなんです。正しいものが転がっている。ちゃんと学んでこういうふうになったら必ずこういうふうになれるという一つのプロセスっていうんですかね、そういったものが集まっている世界じゃないんでしょうか。そういう人たちが集まれば当然正義が生まれてもおかしくないと思います。勉強したから、ちゃんと勉強したから東京大学に行けるんだよねって、これも一つの正しいプロセスと言えるかもしれません。でもじゃあ高学歴だからそれが本当に正義かどうかなんてわからないんです。私はちょうど彼女の年齢を見ましたら53歳と書かれておりましたので、ほぼ私と同世代です。私と一つ違いです。そして彼女の言葉の中には8ミリビデオという8ミリカメラという言葉が出ておりましたので、まさに本当に同世代の人なんだな、そんなふうに見ていたんですけども、
我々世代より少し先輩方にはオウム真理教という人たちがいました。彼らは正しいものを求めて一生懸命勉強して、その中でどうしても理解できない、わからないというところから宗教の方にはまっていって、その正解を求めるためにたくさんの残虐な行為をしてしまいました。彼らの行為の裏にあるのは正義なんです。私たちは正義を持つということによって犯罪をするんです。正義を持つことによってたくさんの人の命を奪ったり、たくさんの人のものを壊したりしていくんです。そのことはしっかり知らないといけないんです。理解しないといけないんです。正義を持つということは非常に危険であるということ。だからロシアが悪いということを別に否定するつもりはありません。しかしロシアが悪いと言ってる、じゃああなたは本当に正しいのですかということをきちんと疑問を持つことも、これも大切なことになってくると思います。でないとおかしな話になってしまいます。その時都合であって、あいつが悪いんだ、だからこれでいいんだって、ロシアなんかどうなったっていいんだっていう人も出てくるかもしれません。しかしロシアの中にも反戦活動をしている人たちはいます。そしてまたロシアの人たちにもそれぞれ我々と同じように日常があるんです。当たり前があるんです。想像力を欠如したところに正義という存在が出てくる可能性もあるんです。だからこそ私たちは単に簡単に正義正義というのではなくて、その正義を考えるときには我々は大事な何かを見落としていないか、大事な何かを忘れていないか、そのこともきちんと考えないといけないのかなと、そんなふうに思います。先ほどお話しした通り、仏教には八正道、8つの正しい道があります。最初に出てくる言葉は正しく見るです。だからこそ物事を正しく見る、そのことを大事にすることが大切なんじゃないんでしょうか。そしてこの正しく見るということは、外に対してではなくて自分に対して、あなた大事なものを見落としていませんか、大事なものを欠如していませんか、忘れていませんか。そういったことを一つ一つ自分に対して向けていく、そこから正しく見るということが始まるんじゃないんでしょうか。物事の勢いで楽しいから面白いからといって、そうやってあいつが悪いんだ、だから何をしてもいいんだといったところに本当の正義は絶対にありえません。一人一人が自分と向き合っていく、その中で今のこの状態でいいのか、じゃあ我々は何ができるのか、そんなことを考えながら一人一人が反戦行動を行う、それが大事なことなんじゃないんでしょうか。戦争を賛成する人も当然いると思います。それは一人一人自由の発想でいいと思います。ただやはり世の中というのは争いはなければない方がいいと思います。ただ争いがない世界というのは残念なことに普通とか平和とか退屈っていう表現になってしまうんです。平和は退屈なんです。戦争は刺激的で目に見えて非常に面白いかもしれない。でもそこにはたくさんの血が流されていく。私たちは常に想像力を欠如したところに喜びを求めていくんじゃないんでしょうか。改めて今の自分の正義というものをきちんと考え直す、そういった時に彼女のスピーチはものすごく素晴らしい言葉だったように思いました。私が偉そうに言うのもなんなんですけども、すごくいい言葉でしたし、あの言葉はネットでいつでも読めるようになっております。ぜひですね、一度それぞれダウンロードなりコピペして、目を通されること、これはとても素晴らしいことのような気がいたしました。なんとなく相変わらずなんか変な話ばっかですけども、今日はこれで終わります。なんだ。